左扁桃周囲炎と軽度敗血症になり、やけくそになって始めたこのシリーズですが、一発目の強風オールバックのファンアートを描いてくれた方がいらっしゃったので、せっかくなのでそれを使って、リベンジしたいと思います。やけくそ一発撮りシリーズリベンジ版強風オールバックいきます。外出た瞬間終わったわ、天気はいいのに進めない